こんにちは。日本学術書道会の田村喜山です。今日も担当者の茶掛けの前後辞典から前後を選び、その解説文を読んでから後でその前後を半紙に筆で書いています。今日の言葉は空山野猿鳴くです。これは議長の詩10回の一節で、古木干潮なき空山野猿鳴くによる言葉です。意味は、古木の上では冬の鳥が寂しげな声で鳴き、人気のない夜の山では猿が悲しげな声を上げているということです。鳥鳴いて山さらに夕なりなどと同様で、静けさに包まれた心境を表すのに用いられる句です。それでは今から空山野猿鳴くを書いています。最後までご覧いただきありがとうございました。